Guard for you. あ、ナシマさん。久しぶり。お久しぶりです。どうよ、最近は。最近は、まあまあですかね。よいしょ、勝った。ちょっと降りれます？一旦。あ、はい。ちょっと待ってくださいね。どうぞ。いいサービスですよ。あ、ありがとうございます。カジノでね、僕にあるのなんだかんだ今レアなので。確かにレアですね。そう、遊んでるお客さんに見たらね、あげてるんですよ。あ、楽しんでください。はい、誕生日プレゼントもらった。え、誕生日なの？あ、4月19日に誕生日迎えまして。おお、おめでとう。はい、ありがとうございます、誕生日プレゼント。ありがとうございます。でも、野島さんは、うん、あれ、戻るんですか？あの、なんか、こんな話しちゃうのあれなんですけど。戻んないんじゃないかな。え？白市民だよ。これ、白市民パス？うん。え？偽造ですか？違う。本当です。え、本当のこれ？本物だよ。本物なんだ。真面目に言ってるからさ。ああ、まあ戻るかどうかは、その先は分かんないけど、今だったら戻んないね。なるほど。うん、でもあれですよね、モンディさんにはついてくんですよね。いや、ついてくというわけではないというか、なんかね、そもそもついてくとはちょっと違うんだよね。おお、なんかすごいこうモンディさんをこう、なんだろう、慕ってはいる、信頼して慕ってるような感じだったんで。それはね、そう、慕ってはいるよ今でも。けどついていくとはまたちょっと違うのかな。そう、ドヨ君もなんで警察辞めてモーズ入ったの？まあ俺はボスに惹かれてですかね。バンさんがなんか俺の新しい生きる道をくれたから、俺は今ついてってます。なるほどね。はい、やっぱいつもついてるイメージがあるから、バンさんと話すときもダヨ君いつもいるイメージがあったから、何が理由なんだろうと思ってたけど、新しい道ね。もともと警察で新しい道ね。そうですね。まあ、なんだな。あとは俺が警察が合わなかったんで。ああ、もう迷ってる時にって感じなんだ。そうですね、その時に犯罪の楽しさを教えてくれたりとか、してくれたので、俺はまあボスが生きている限り、ボスがいる限り、俺はボスについてきます。いいな、忠誠心だな。まあただあれなんですけどね、ボスには将来ヤングを立てたいんで入れさせてくださいって今は言ってるんですけど。ああ、なるほど。ええ、ヤングな。逆にナシマさんはこうモンディさんとなんかそういうあれないんですか、ストーリーというか。まあ、なんだろうな、慕ってはいるけどついてくとは違うというか。なるほど。まあやる、これやるからって言われたら、まあ付き合うこともあるけど、まあ嫌だったら断るし。はい。まあ組織にいたからね、そもそもはボスってしてたけど、そうだな、ついてくって意識持ったことないな。隣にいるぐらいだったかな、あの内心というか。あー、その体裁を気にしないのであれば。はいはいはい。友達的な？慕ってる友達、むずいな。なんか難しいですね。悪友ぐらい、本当に友人ぐらいだね。悪友、友人とか。ああ、なんかこう言葉でうまく表せない関係ってなんかいいですね。そうね、対等じゃないと思ったことはないかも。まあでも組織だからね、ちゃんとボスを立てるという意味では下についてるように生きてたけど、周りに見せるポーズもあって。そうです、なんか穴島さんはそういうところが本当
上手なんで。まあでもあれはナンバー2っていうオールインっていう組織に箔をつけるための演技みたいなもんだからな。ポーカーフェイスが上手いんですね。今はそういうことする必要もないしね。友人って感じだよ、一番近くて。いいですね、なんかこう友人がいて。何いないの友人、そういうバンさん以外に。あれ星野さんと仲良くなかったっけ。ああ、まあ星野さらとは仲はいいですけど、確かに大学が仲いい人、僕星野さんぐらいしか知らないかも。仲いいっていうか仲いいのを見たことある人というか。ああ、まあ星野さらはまあ友達にはなれなかったですね。え、うん、もう関係切れちゃったの。いや、切れたわけではないんですけど、うん、友達ではなく、なんて言うんでしょう、え、恋。あ、いや、そっちはないです。 そうか。あ、そっちはちょっと俺はボスだけなんで。あ、そっちはで言うとなんか変な感じ。うん、まあいいか。うん、そのなんかお互いにこう利用し合っているっていう関係じゃないですかね。そうなんだ、友達、ね。まあ、あとはほら黒と白で友達っていうのもなんかまあおかしいじゃないですか。いざという時に殺せるならいいんじゃない、ためらいなく。ああ、星野さらをってことですか。あ、そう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 。まあボスと比べたら多分普通に引いちゃうと思いますけど、ボス以外と比べたらちょっと引けないかもですね。あのこの街でこう初めて誕生日をパーティーみたいに祝ってくれたので、なるほどね。あとはこうラビスピのイベント、俺なんかめちゃめちゃ楽しいんですよね毎回。うん、面白いよね。そう、なんか俺その基本的に楽しいことが好きなんで、だからもしなんかラビスピに危機が迫ったら恩返ししたいなとは思ってます。なるほどね。僕もねラビスピはね結構評価良くてというか高くて、カジノは結構いつも協賛してるんだけど、はいはいはい、もっとちゃんと契約してイベントをもっとやりやすくしてあげれたらなと思ってるかも、カジノのお金を使って。だから大学君がカジノでたくさん遊んだら、そのお金がイベントの運営に流れて、より大学君の好きなイベントが行われるかもしれないね、はいはいはい。あー、うまい商売ですね、いつもね。まあでも最近僕はあの黒向けのイベントやろうと思ってるから。おー、あ、楽しみに待ってます。またね、できたら遊びにおいで。まあでもその時もイベント会社かかってないと無理だから、はい。そうですね、だからあとはイベント系やってんのあれですかね、ラルさんのとこですかね。シャンプロ GBC。 あ、でも GBC のイベントってだけでみんなちょっと怪しむんだよな。まあマクドナルドさんなんで。まあお金困ったらいつも薬買い取ってあげるから、高値でいつでも言って。ああ、わかりました。じゃあたくさん遊んで。いえいえ、こちらこそ、はい、またいつでも電話しなよ。あ、わかりました、うん。じゃあね、Congratulations to our big winner at the Lucky Wheel。 またあいつもか。バックスペースの筋肉だよ。あ、バックスペースの筋肉。これ黒シミみんな知らねえんだよ、白シミ知ってんのに。ありがとう。はい、すいません。あー、ダヨ君に星野さん打たせて。そうだよな、黒と白は友達じゃない、愛入れないって言うけど、いざその場になったら引き金を引けないのが人間なんだよな。最後のダブルアップに星野さら無理やり連行して打てたら、何百万打てなかったら没収みたいな。やりてー、絶対打てないあの顔は。100% 打てないね。打てないし、それを防弾の車に乗せたりして一発は絶対耐えるようにしてピストル渡して、制限時間以内に一発撃つか撃たないかで判断させて、撃たなくても没収だし、撃っても信用失う。ゲームしてー。
ちは。すいません、運転手僕です。すいません、急いでたの。はい、急いでました。あ、まあ、急いでたなら仕方ないね。あれかな、はい、コンセルの方かな。そうです、コンセルです。 お名前だけ伺っといてもいい？お名前は稲猫と申します。稲猫さんと、チョコラタミヤリです。あ、チョコラタミヤさん、先日はどうも。先日はどうもありがとうございました。稲猫さん、連絡先持ってたっけ？あー、いや、持ってないかもしれないですね。よかったら交換しときますか。はい、お願いします。お電話するかもしれないので。はい、どんなことでもあんなりと、はい、逆にどうぞ。ありがとうございます。すいません、止めちゃって、ありがとうございます。また、いえいえ、こちらこそ、いえいえ、すいません、すいません、あのダクトテープ持ってるんですけども、いりませんか？あ、大丈夫ですよ、あの、結構残ってるんで、まだ すいません。あ、大丈夫ですよ、まだ結構残ってるんで、はい、お構いなく、ありがとうございます、いえいえ、また、はい、殺そうかと思ったわ、白市民だったら。純粋な、いたって純な、いたって純な白市民。え？おや、こんにちは。久しぶりじゃないですか。マジで久しぶりっす。ち、あ、え？あ、これじゃない。同じ白市民同士ね。じゃあ俺黒なのかな。いや、白じゃないんですか。白ですよ、白ですよ。時代は白か。そうですよ、時代は白ですよ。今は1ヶ月見つかんなくて白くなっちゃいました。えじゃあもう戻んないですか。まあ今のところ戻る予定はない。あ、そうなの。修理だけ渡してきますね。修理お願いしま、あ、修理お願いします。はい、かしこまりました。これ特に色は子供まで大丈夫ですか？はい、はい、じゃ20万円ですね。はい、渋いなぁ、車。なんか変わりました？これ2週間ぐらいちゃんと起きてなくて。そうですよね。いや、僕の知ってる範囲では大きな何かはないんですけど、はい、最近は布がちょっと上がったっすね。あの薬買い取ってますね、ギャングから、はい、ギャングから薬買い取ってるのと、はい、あの黒向けのイベントやろうとしてたりだとか、してたり、あと薬用の隠れ家用意したりとか、はいはい、そういう感じですかね、今は。いいっすね。布が、あの、ちょいちょい値段は上がってるんですけど、うん、逆にみんなその日の分、ちょっとだけファームしに行くみたいなノリがあるっぽくて、ずっとリサさんにいるんですけど。きついかも。布きつい。メタルもきついかも。なんかね、そう、お金は本当にどうとでもなるからって感じですもんね、今は。そうですね。まあ、ギャングの情勢変わるんで、多分もうちょっとしたら。はいはいはい。それの準備中ですね。それまでにちょっと、その辺多く持ってきたりする。まず薬をどこよりも単価買い取って高く。はいはい。あと、新薬が出回ってましたね。ああ、はいはい。血を止めるだとか、カプセルみたいな。あ、そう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 。修理頼む。ちょっと瞑想行ってくる。あれはもう別個っすよね。あれもう別個です、完全に。まあ、ただ別個なんですけど、噛んではいるので、はい、あの情報は終えるって感じです。はい。じゃあ何かあったら言ってください。マジ暇なんで。まあでも今黒市民向けのイベントを。はいはい。やろうとしたり、あとはなんだっけ、プロシミングのイベントだとしたり、あと那島リゾート作ろうと思って、イベント会社さんを傘下に入れてグループ会社をして、カジノのお金でイベントを盛り上げる系のことをしようかなと思ったりとか、あと映画を作ろうとしますね、マックさんと。
とかかな。ブレイキングダウンの権利買い取ってうちで開催できるようにしようかなとか。はいはい。あと闘技場使えるじゃないですか。そう、せっかくあれだったから、そう、その話でララさんにも話したくて。はいはい。とかですかね。起きてなくて。いや、とんでもないです、とんでもない。いいんですよ、いいんですよ。もし最悪あれだったら、あのメール送ろうと思ってたんで。全然テレパシーしてもらえたら、うん、困ったら。その時は一応一歩入れようかなって。毎日5時と5時にだけ起きてるんで最近。そっちの時間に起きてるんだ。あのあれしてるんですクラフト。なるほど。じゃあロケランは70売れましたよ。へえ。モズが横取りが結構横行してて最近は。そうなんだ。それにあの要はミッション特定の A のギャングがミッションに行くのに、はい、あの。もう一つの A、あ、B のギャングが襲いに行ったりするんですよ。おお、いい。で、その時に多分ロケランすごい使いやすいんでしょうね。へぇ、俺、もうちょいで全部作れるようになるんで。あー、了解です、了解です。その熟練終わったら、上げ終わったらロケランやるさ。ロケランもね、いつまで僕らが作れるか分かんないんで。あ、もうその感じなんだ。まあどうなるか分かんない。その情勢が変わったことの影響がはいはい、どう出るか分かんないので。確かに。ただ結構あの立場的にはロケランを作ってるのを手出されてもおかしくない立場ではあるんで。それやっちゃう系ですか。いたらやっちゃいましょう。やっちゃう系だ。僕あのパスいつなくなってもいいとは思ってます。これもう別にまあいっちゃいない。これ一応あのライセンス登録してあるんで、この種類。それライセンス登録して、はい、同じのもう一個持ってるそれ。そっちを持ち歩いてるっす。やっぱライセンス登録しちゃったら楽っすよ。そういう意味では。引き続き。はい、またあれば。結構イベントとかは、はい、噛みたい派っすか。全然やりますよ。あ、じゃあまたなんか形とかまとまりそうだったりしたら、よし、ちょっと連絡しようかなと思います。オッケーです、オッケーです。ありがとうございます。多分来週割と起きてるんで。ああ、了解です、了解です。まあ、CM とか作るだったりとか、映画とか作るんだったら、はいはい、オープニングの時の映像をちょっと手伝ってもらったりとかお願いする可能性あります。はい。オッケーです、オッケーです。ありがとうございます。助かります。GG です。じゃあまた。大丈夫か？どうした？ん？おお、タナちゃんじゃん。ああ、誰だっけ？誰だっけ？ニャンコ好きです。ああ、ニャンコ好き、ニャンコ好きじゃん。元気？絶対忘れてた。ああ、ニャンコ好き。ああ、絶対忘れてる。おお、なんで持ってんの？え、白市民だよニャン。え、恐喝やめてください。な、ちょ、なんで持ってんの？新しいおもちゃ。なんか手に入るの今そうやって金払えば。やめて、あの買収したみたいに思って。正式ルートだよ。やるやん。そうだよ、白市民だよ。もう絶対白市民じゃなかった。白市民。ああ無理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 。なんちゅう物騒なもん持ち出した今。アドバンスドライブ、これライセンス登録したらアドバンスドライブ。おマジか。いや白市民いらんやろそんなもん。いや何があるか分かんないからね。すごい。何本当に1ヶ月何もしなかったってこと？うん、1ヶ月毎日してて見つかんなかった。やるなお前。俺もう褒めようかと思ったけど今褒める気なくなったわお前。なんだね。バチバチやった。今おもちゃ持って遊んでる。あ、だから薬変えたら話聞いた？何薬変えなくなるって。なんだっけ、青い薬とかあるじゃん、3色の。あれ、どこよりも単価高くうちが買い取るから言ってくれたら。俺今120あるよ、100ハッピーパウダー。まあ売りたい時に言ってくれたら。今買って。今お、もういいよ。マジマジ。じゃあ俺の家来て。家まで行くのかよ。いやでもあれだろ、今ダメだろ。万が一だってバレたらライセンス消えるぞ。いやいや、そうだよ。やばいやん、どうする。いや、いいよ、今でもいいよ。失う気まんま。行こう行こう。オッケー。
ちょっと待ってね、今取ってくる。はいよ。なんかいろいろあるな。オッケー、ちょっと待って、はいはい、また。あ、待って、要素パンパンだ。いっぱいだよ。何が思ってんだ。でもすげえな、白市民ライセンスいいな。それでじゃあ家とか安く買えるってこと？あ、そう、安く買える。それ重さ何本？重さは60キロ。うわいいな。かなり変わったなってことは。そうだよ、真っ当に生きてる。真っ当に生きてないよ。今やってることがもう真っ当じゃない。はい。いいよ。オッケー。あれ？60だよな。あ、なんか。はい、いいよ。オッケー。オッケー。120。で、これ利用していい？何利用って？いや、今後見つかった時のためにさ、うん。ギャングに無理やり詰められたっつって警察に渡していい？あ、いいぞ。俺のこと言ってくれ。オッケー。うん。マジ2400万。売れるならもうちょっと色つけとくか。おお、マジで言ってる。熱っ。2400万。本当に高い、本当に高い。でもそういうのじゃないの、一番最初だけちょっと安くして、その後めっちゃなんか安くするとかじゃないよ。まあ、今はそもそも値段が、うん、ちゃんと定まってなくて単価20で全部買い取ってんだけど、うん、やばっ、やっぱ600万。熱っ。これは売らしてくれる台。おお、ありがとう。ありがとう。まあ、なんかきつかったら俺の名前使っていいからね。分かった、もうすぐ出すわ。ああ、いや、やりすぎ、うん、種まいとくべ、一応。はい、もしもし。今大丈夫？はい、どうしました？僕が白市民パスを取ったことによってさ、はい、ギャングが僕をクローズさせようとして薬を体にねじ込んできたりするんだけどさ、はい、これ普通に白シンパスなくなるの嫌だからどうにかしたいんだけど、うん、これねじ込まれましたって言って持ってっても逮捕されない？あー、しませんよ全然。それは持ってこい今から。受け取ります。はい。大変な目に遭ってるね。君がじゃあニャンコスキーって名前、犯人は。60だから。え、待って、60キロある。60キロ。ちょっと待って、あいつ荷物パンパン、奪うを押して荷物パンパンに詰め込んできやがった。本書の中に置いてくんない？ああ、いいよいいよ。ここでいいよ。ここでいい。うん、これです。嘘でしょ。確認。え、手錠されて中見られて詰めれるだけ詰めやがった、あいつ。しかもこれ作ったやつやん。原料じゃなくて。マジか。まあ、多分今後もしかしたら持ってくることあるかもしれないから。分かった。その時は一応持ってくるから共有しようって警察に。了解だ。偉い人だけで大丈夫だと思う。了解しました。あ、じゃあこれは僕が責任持って処理しときます。うん、よろしくお願いします。はい。ありがとうね。はい。まあ、どんだけ有効かわかんないけど、何もしないよりはよっぽどいいだろう。あぶねえ。いや、120多すぎると思って手錠してパンパンに詰められたことにしといた。こんにちは。お母さん元気してます？いやで、先週はやばいぐらい暇でしたね。ああ、皆さん旅行行ってた。なんかあるんですか？お、白市民ついてる。ここみんな白市民ですね、今。なんか出てこない。これ出てきそう。バックスペースです。ああ、あら、もう1ヶ月も経ったんですね。あれから1ヶ月っすよ。あれから1ヶ月やばいな。打ち込んだ日に僕来てますから。ああ、なるほどなるほど。3月19日。1ヶ月。
ヶ月経った。こうしてすぐ死んでいくんだろう。そう、白って200色ある年の201色目の人たちですね、もう。ですね。まあでも最近ね、思うす。あの、白市民が、なんていうか、安全だって、誰が言ったんだっていうね。そうですね。そうですよね。はい。1ヶ月か、早いなぁ。でもまだギャング抜けたって知らない人すらいましたからね。そうですよね。確かに本州の人とかなんなら知らないんじゃないかなって。まだ一部の人間、あの夏目さんには話したんですけど、共有されてなければないかもしれない。なんか今日運転したら横から思いっきり突っ込まれて、はいはい、で降りたらそのコンセルの2人で土下座から始まってたから知らないまであるんじゃないか。全然それはまあ別にギャングにいてもいなくても土下座から始まるじゃないですか。いや俺も土下座から始まるタイプです、あの人たち。ゴーゴースタートだったのになと思って。